この近境地、ごめんなさい、許容地じゃなくて近境地ですね、錦の鏡の池、近境地を中心とした池泉回遊式庭園になってますね。無双祖籍が作った西宝寺高家寺のを模して作られたというやつ。一度江戸時代に大掛かりに改修されていて、創建当時の面影はかなり失われているものの、銀座団や高月台と称される2つの砂盛りも今のような形になったのは江戸時代後期、まあ、当時とはちょっとこう面影が変わってるようなそんな感じですね。何回かこちらの銀閣寺も被害に遭ってまして、昭和42年と、まあ、台風等で被害に遭って、昭和47年の台風では東宮堂の裏手の山が 半分庭園の埋めてしまったと、土砂崩れがあって半分庭園埋めてしまったといういきさつがあります。家庭の上の方に行きたいと思います。非常に苔が素晴らしいですね。千代の巻、樹齢500年。素晴らしいですね、巻が。先月の泉でしょうか、月を洗う泉、なかなか素晴らしい名所ですね。苔が素晴らしいです。ここに来るとやはりちょっとこう涼しい感じがしますね。滝もあります。小銭がいっぱい。ずっとここにいたい感じですけども、はい、苔が素晴らしいですね。人とか橋とか建物が映ったりしてるんですけども、これやはり水が透き通ってないという、そういうまあ、わざとこう濁らしてあるという感じのですね。それは何のためかというと、水面に映る姿をいろいろ楽しめるからということですね。国宝の東宮堂が見えてます。天気がいいので青空に映えてます。ただこの強い太陽光のおかげで、日和田吹きもかなり痛みが激しいですね。まあ数十年に1回は吹き替えはしているとは思うんですけども、これ大変です。これだけの日和田、こけらですね、ごめんなさい、こけらを使うのは大変だと思います。まあ、むしろ瓦吹きの方がまだ使いやすいと思うのですが、
小魚が泳いでます。小魚もちょっと影に固まってます。やっぱり暑いんでしょうか、ほとんど動きがないですね。水面に映る橋の姿が美しいです。以前は東宮堂の方も行けたような感じですね。今は行けないです、残念ながら。ここの東宮堂、日本のこの住宅の原型になったと言われている500数十年前の建物です。国宝に指定されています。国宝とともに世界文化遺産ですね。素晴らしいですね。夏らしい雲が広がってます。輪郭が屋根の部分だけ見えてます。向こうに見える山は吉田山ですね。おそくまでが輪郭での境内だと思われます。
かがあります。誰かわからないです。お茶に使われている湧き水ですね。島さこお茶の湧き水。昭和6年に発掘された。あとですね、起き出ています。もうちょっとだ、分かる。